おつぐれちゃんです。ラットです。今回はですね、こちらのヒールサーシでございます。やっとですね、やっとヒールサーシの動画 でございます。で、今回はまあミラーもね入れたやつで、ミラーのヒールサーシにしてますね。とヒールが、まあ、1コスに、まあね、情報修正、一応情報修正みたいなんですけど、3コスから1コスに変わって、まあ、回復量とか効果時間も全部が多分3分の1ぐらいになったんですよね。はい、コストも3分の1になって、まあまあまあ使いやすくなったと思われるんですけど、ちょっと個人的にですね、なんか、微妙そのヒールが1コスですごい使えるのはいいんですけど、なんか回復量もそんなにいなくて、すごい効果もやっぱ短いんでね。1コスだからどんどん使える分、まあそんなに効果がないっていうので、まあ、個人的にすごい微妙な感じがしてるんですけど、まあしゃあないですね。1コスなんでね、1コスで前ぐらい回復してたりしたらもう壊れてるんでね、まあ、程よいかなと思いますね。はい。で、今回はエリポンなしでございます。となんでエリポン抜いたかというと、入れてもよかったんですけど、そのヒールミラーも入れるにあたって、ヒールとミラーだけで2枠取るじゃないですか。で、エリポン入れちゃうとそこで3枠も取っちゃって、なんだろうな、これヒールする、してもいいけど。そう、3枠取って、で、ザップクウッドはやっぱ1つはどっちか入れたいんですよね。じゃないと、どっち、なんかスペルがヒールだけだと結構きつくなっちゃうから、ってなるともうそれだけで、ヒール、ミラー、で、ウッドかザップとかロリババのスペル、で、エリポンで、それで4枠で、三重視で5枠で、もう防衛カードがね、全然なくなっちゃうんですよ。で、なんかあとは古城ババとかなんか入れたりしたら、もう全然防衛できなくなっちゃうんでね。もう今回はエリクサポンプをなくして、まあ、防衛できるようにしましたね。よいしょ。いやー、しんどい。相手のマジアチャがなかなかしんどいですね。オッケー。これはもうガゴ追加して、もうワンチャンこれだけで攻めれるみたいなのがあるんだけどな。はい。バルキリーが、まあ、やってくれたら美味しい。オッケー。大体ポイズンだったから、後ろ三子の、あとロイフグ用にバルキリー、まあ、左側かな。まあ、ゴースト抜けてもいいか。こうやって、これコストが回んないんだな。これアムライダーでヒールできたらベストなんですけど、OK。そう。これなんですよね。その回復量が結構少ない。本当に少ないんで、あんな感じでね、ヒール打っても、打ってもすぐやられちゃうんすよね。まあまあまあ、でも、1コスなんでね。そんなに、まあまあまあ、ミリ残りのマスキネは打たない方がいいぐらいの感じかな。よいしょ。で、これでもカウンターで、OK、ラム。で、こういうマジアチャとかでね、攻撃のマスキネを、こう回復するヒールとか結構いいと思うんですよね。で、これミラーヒールが、この、強いですね。もうコスト3しか結局使ってなくて、前と同じぐらいね、回復してくれるんでね。で、バルキリーは、ロイホグ用に取っておきたい。いやー、なかなか厳しゅうございますね。まあでも、言うて、まだですね。で、これバルキリーが早く欲しい。で、右は、まあやられちゃう。けど、ポイズンここで使ったんで、ここで、ミラー三子ですね。一回置いて、OK。大体多分、これが対応できないから、OK。待って、やばい。ん？違う。よし、ここですね。ここでもう、ラムライダー追加して、相手はもうマジアチャで今狙ってきましたけど、OK。で、これでもヒールして、このバルキリーとマスケット回復させて、って思ったけど、OK。これラムライダー。止まれ。やばい。いやー、待ってー。最悪。やばい。これやばい。
あ、やめて。いや、勝った、勝った、勝った。いや、いや、勝ってない。いや、間に合う、間に合う。間に合う。これ多分ラムライダーの方が早い。やばい、でもこれ攻めるしかないから。お、しかもこれ、固まった。来た。固くね。ザップって、突進。おいしょー、危な。もう負けたかと思ったんですけど、まあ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 。まあまあですね。まあまあですね。で、このラムライダーなんか正直ホグでもいいですし、なんかなんでもいいんですけど、まあ個人的に、その、ホグだと相手がゴレとかラバだった時の防衛が結構きついんでね。ゴレがどうしても爆破とかが入っちゃうんで、なんでラムライダーだと、まあ、ゴレとかラバとか大型に対して、まあジャイモかな。止めれるんでね。そういったところで、まあ、防衛の面で、ホグよりラムライダーにしているって感じですね。で、コジョババも、まあ、一緒ですね。考え方的には。防衛が結構苦しくなるから、ラムライダーにしてるってやつですね。で、まあ、リボンないんでね。まあ、相手が30死だった時は、リボン壊せない分、ガンガン攻めて、で、相手が三次展開したら、まあ、後から三次展開で、出る感じですね。OK。で、これがラムライダーの強いところですね。ラムライダーだけでバルーン抑えつつ、しかも今の突進ダメージで、左側、ほぼ多分何もやってなかったから、ラムライダーだけで削ったって感じですね。よいしょ。で、まあ、することはないかな。まあ、三次でいいかな。まあ、いや。いや、三死で受けて、よいしょ。で、これ左前にバルキリー出したかったけど、多分間に合わないから、もう右にして、で、これにヒールをかけてあげれば、もう多分終わりですね。あ、あ、ミニ残り、あは。で、これ今、ロリババ咲いたから、このギャング追加ですね。相手がロリババ咲いた後の、このギャング追加が、マジで強い。もうこれ、覚えるだけで全然違うんですよね。相手がロリババ咲いた後のギャング追加で終わり。で、今もう右が相手バルキリーがあったか。ラムライダーギャングしたいんですけどね。ロリババが咲いて回ってきてないから、さすがにやんちゃか。もうキング。相手がね、もうタワーレベル8なんでね、ちゃ降りてあげます。で、ミラー、その前の、ヒールが、3コスだったんですけど、今回は、このヒール1コスとミラーヒールの2コスを使って、まあ、3コスなんですけど、その3コスだと、多分前回の元の3コスのヒールよりも回復量がある。と、多分3分の1ぐらいになってるんですよね。あれが。今回、修正で、コスを1になった分。で、ミラーで2になればその分回復量も上がるから、理論上ちょっとだけ増した回復をしてくれるんですよね。OK。だから、このヒールからのヒールは、まあ、前回の修正からしてめちゃくちゃお得な、まあそんなことする人はないですけどね。1コスヒールで2コスヒールして、3コス分の、ね、前よりも回復させるなんかはめったにないんですけど。言うてね、そういうこともあるんでね、ごくまれに。ごくまれですけど、まあまあまあ1コスだけだとそこまで回復してくれないんでね。よいしょ、これ美味しい。そう、バルキリーもなんか強化されたんですよ。ヒットボール早くなったんだ。鎌振るのが早くなって、そのあれを完封できるんですよね。あれだ、バレルだ。バレルが飛んできたのを見てからでも完封できちゃうんで、これラムライダー飛ばしてよかったな。まあいいや。なんで、バルキリーがすごい強いですね。そう、だからスペルあのザップにしてるっていうのもあるんですけど、スペルとかロリババでもよかったんですけど、それやってた時に、ガコとかガゴムレとかがめちゃめちゃしんどかったんですよ。そう、だから、スペルを、あ、まあ、そりゃそうやな。ここのヒール。
ちょっとですけど、ほんのちょっとですけど、まあ相手はそれに対してコウモリ咲いてたんでね、1個使って相手は2個咲かせたんで、相手にまあまあいいですね。そうだからウッドだと、まあ、ガゴとか空が結構きついんで、まあ、スペルザップで、あとバルキリーとギャングがあるんでね、そこで相手のバレルは完封できると。でもプリンとかが処理できないのはマジできついんですけど、そうなんですよね。でここも相手あのザップだからマジでやばい。この迫撃が鬼しんどいっすね。あやばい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 、頑張って。うわーやばい。そうなんですよね、迫撃が鬼しんどいんだけど、まあ、言うてまだ迷いますね。灰もない、ワンチャン灰もないとこのまま押し切れる説があるけど、一回ここ捨てて押し捨てて OK、 ここの三子ですね。相手はこれで5今裂いたので、どっち側を攻めるかですね。ラムライダーを出したいんだけど、左ですね。でロリババ裂いてくれないか。いやー負けましたね。これはまあしゃーなしですかね。迫撃もでも勝てないこともないですね。今日勝った勝ったんすよね。勝ったけどまあ負けないみたいな、まあ、しゃあないですね。でもヒールが1コスですごい使いやすいんですけど、使いやすいっちゃ使いやすいんだけど、その結局ね、あの回復量がそうこれだ、この迫撃に勝ったんだけど、使いやすい分なんか効果が微妙だから、ヒールを使うなら意外とスケルトンとか ISP を入れて、もっと普通にユニットにね防衛力を上げて、なんか違うやつを回す方が意外とねいいかもみたいな僕は思いましてね。意外となんか前のヒールの方が僕的には結構嬉しかったんですけど、まあね1コスでも全然使えないことはないない。まあでも個人的にヒールなんか三重子よりも、三重子のヒール打っても結局ロリバーとかザップで飛んじゃうんで、まあ、個人的にはラバとかなんかゴレとかなんかちょっと違った、なんか今までのその三重子ヒールっていうのよりはなんか違ったねところのヒールの方が結構使いやすいというか、まあ使えるんじゃないかなとは思ってますね。なんで、まあ、いろんなねヒールを使ったやつも出したいとは思いますね。はい、1コス違和感しかないですけど、はい、ということでね、今回はヒールミラーでした。終わりにしたいと思います。よければねチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。ではお疲れ様でした。